全国の秋の収穫を祝う農業祭が11月22日23日と東京代々木公園で開かれました。北海道から九州まで各地の野菜、果物、海産物などふるさとの味が安い値段で売られ、買い物客で会場は大にぎわいです。特に新潟佐渡島は全島を挙げて地域振興のキャンペーンを繰り広げました。佐渡の一市七町二村から特産品を会場に持ち込み人気を呼んでいました。また佐渡名物のオンデコも出演し、観客に好評でした。夕方からは北海道広尾町から都民に贈られた広尾サンタランドツリーの点灯式。広尾町はサンタ発祥の地といわれるノルウェーのオスロー市から日本で唯一のサンタの国に認定された町。一足早いサンタからの贈り物とともに実りの秋も深まっていくようです。